れメガネなのよくわかったね。神様です。よし。ただひたすら焚き火をしているのは広げて借りてうわやべカナも好きなんだと思うんだよなこれな。
は CO だからあと A だからなんかこれ一つ塩基ですね。塩の基準。まず美味しいでしょ。抹茶の味のマシュマロの中に抹茶クリームが入ってるマシュマロ抹茶おば抹茶ね抹茶と抹茶でこの距離だとしょうがない。あもう一個ぐらい欲しい。結構明るい方なんだ。もう一個買ったらタープの底でつければいいストーブでどうぞ。明日何時頃に来るの？
なんかいい感じだ。いや、あれぐらいの距離は大丈夫。部屋の中入ってる。テントの中。あったかい。いいよ部屋の中で。部屋だもん。あ？マージャンさんでいい。でも中で寒くなかったらもうね。でさ、シルコンの中見ときな。シルコン。タオルかけてるところの下に鉄板の箱。シルバーの箱。でシルコンっていうから。招待しといたよ。あ、本当？花粉虫がいない。ハウスがいてる。あ、いぶしいわ。今で何度？いや、全然違うし。こっち3.8。この後背中を置いてみて。あ、これ飲む。開いてるもん。外側を閉めて。漁師さん。焦げた。キスボックスは最近かけてる。ほんと。一人で行ってる。家族行かないんだ。娘たち多分中学生で部活とかやってて。何？出れるでしょ。うん、それはね。びっくりした。先は下げる。
ちだ。え？寝る時間だわ。ちょっとすごい広がりが。お、いいね。すっごい燃えてる。これいい木だもん。あったかい。うん。うちさ、ガイロープって燃えないの？いや、この距離は燃えないわ。全くだもん。
ったかい